皆さんはムーミン谷のことを聞いたことがありますか？ムーミン谷は美しい自然と共に暮らすのどかで平和な場所だけど、今日はなんだか賑やかな声が聞こえてくるな。自由自由ってみんなが騒いでるようだ。さて、みんなが騒いでる自由って何なんだろうね。私は白の預言者、ムーミン谷の皆さん、自由って何だろう。あなたは自由に生きていますか？自分に問いかけてみてください。みんな自由で幸せな生活を送るのだ。私たちこれで結構幸せに生活してますけど。いやいや、しきたりや思い込みにあなたたちは囚われています。やりたいことをやりたいようにするのです。わからない。あなた、私たちは自由で幸せよね。自由で幸せな生活を、自由で幸せな生活を、自由。いや、私たちは間違っていたのかもしれない。間違っていたのなら考え方を変えなければ。パパ、どうするの？そうだ、自由に生きるべきなんだ、思いのままに。ちょっとパパ、みんなもパパに何か言ってよねえ。スノークのお嬢さん、自由で幸せな生活を。そうよ、私も自由に生きなきゃ、新しい生活を始めなきゃ。だって幸せになりたいから。スノークのお嬢さんもね、自由で幸せな生活を。そうだ、僕も宝石を探して商売するぞ。だって幸せになりたいから。ふん、私はもともと自由に生きてるから関係ないわ。そうだ、義務感なんて厄介なお荷物だ。自然に帰ろう、一度きりの人生だ。自由で幸せな生活を。自由で幸せな生活を。バカらしい、私は帰る。ちょっとみんな、ママどうしよう。それでムーミンパパが幸せと言うならいいわよ。どうせ飽きたら帰ってくるわよ。さあ、私も帰ってお料理作らないと。ママ、自由って何なんだろう。そうね、やりたいことをやりたいようにすることかしらね。だから好きにやらせてあげましょう。さてと、スナッキン、どうしよう。うわ、ムーミン、自由だから幸せだとは限らないよ。今はみんな好きにさせてあげればいいんじゃないかな。スナフキンまで。さて、僕も帰ろうかな。面白いものを見せてもらったよ。自由な生き方ってどうすればいいんだろう。僕にはわからないよ。いや、ムーミン。なんだ、スティンキーか。君に構ってる暇はないんだよ。そういえば、お前ら自由な生活をするんだってな。手伝ってやろうか。でなきゃお前には無理だ。ほっといてくれよ。つれないこと言うなよ。おい、ムーミン。面白いことになってんだな。これは楽しいことになりそうだ。さあ、新しい自由な生活の始まりよ。新しい恋を始めるの。
刺激のある生活が私を待ってるわ。さあ、新しい自由な生活の始まりだぞ。宝石売って幸せになるんだ。でも、どうやって宝石を探すかなんだな。どうしたらいいんだ。さあ、新しい自由な生活の始まりだ。そうだ、これからは木の上で暮らすぞ。堂々と恥知らずにな。そう、そこには自由という冒険が私を待っているぞ。おい、おい、ムーミンパパ。はいはい、誰かな。よー、ムーミンパパ。やあ、ムーミンパパ。スティンキーとスニフか。どうしたんだい。新しい自由な生活を始めたんだってな。そう、新しい自由な生活という冒険が始まっているんだ。私の新しい冒険が。来いよ、いいものを見せてやるかな。ん、いいものってなんだい。すっごいものだよ、ムーミンパパ。これは一体。じゃーん、新しい自由な生活の象徴、魅惑のスペシャルジュース、マンハッタンダイナマイトの製造機だ。そう、新しい自由な生活の象徴、魅惑のスペシャルジュース、マンハッタンダイナマイト。とっても美味しいんだよ。マンハッタンダイナマイト、冒険の匂いがするジュースだな。冒険じゃなくて美味しそうな匂いがするんだって。うるさいお前ら。さあ行くぜ、魅惑のマンハッタンダイナマイト。家は居心地が良さそうだが、ここで帰るのはみっともない。おう、ムーミンママがサンドイッチを置いといてくれたのか。はあ、雨に濡れながら木の上で眠るのか。帰りたい。でもまだまだ冒険はやんでいる。
の誕生日だからきっとみんな帰ってくるでしょ。だから準備はしておかないとね。そろそろ自由を持て余してくるでしょうから。誰も帰ってこないわね。みんな自由を満喫してるのかしら。そうしたら私も新しい生活を始めましょうかね。自分のためだけに。僕にも自由の意味がやっぱりよくわからないわ。本当にみんなはどこに行っちゃったんだろう。あ、スモークのお嬢さん。もう自由な生活に疲れちゃったよ僕は。私は今自由な生活を楽しんでるの。だからほっといてムーミン。痛いんだ。少しほっといてくれないか。パパ、大丈夫なの？大丈夫、大丈夫。ジュースを飲みすぎたかな。いたたたたた。あら、ムーミン。自由で幸せな生活は楽しんでるかしら？いや、ムーミン。あら。楽しんでるようには見えないわね。慣れないことするからそういうことになるのよ。ミーの言う通りだね。僕はもうママのいる家に帰るよ。あんたにしちゃ賢明な判断ね。ミーも一緒に行かないか。いいわよ、ちょうど私も帰ろうと思ってたから。よしよし、ややこしくなってきたぞ。黒の預言者がやってきたよ、スティンキー。ここがだらけた生活のムーミンダリかね。そうともさ、奴らの生活のおぞましさといったら凄まじいものさ。みんなを呼んでこいよ。みんな、黒の預言者がムーミンダリにやってきたぞ。よしよし、次はあいつ白の預言者を連れてくるさ。ムーミン谷の諸君、私は黒の預言者。まっとうな生活とは決められたルールの中で
義務と犠牲と反省から生まれてくるもの。故に罪や罰について何の考えもなしに生きているとは全く理解しがたい。僕は意外と面白かったけどな。さあみんな、お茶でも飲みましょう。準備手伝ってね。はーい。自由ってなんだろうね。あんまり誰かを崇拝してしまったら本当の自由は得られないんだよね。自分の自由は自分で発見しなきゃ。ここムーミン谷は小さくても自分の大切なことを発見できる場所。ぜひみんなもここで自分の大切なものを見つけてみてね。スナッキーもおいでよ。今行くよムーミン。ではまたムーミン谷で会いましょう。